待って、何？あれ痴漢じゃない？絶対そうね。待って、行行っちゃう。皆様、右手をご覧ください。右手に見えますのが痴漢です。絶滅危惧種となっており、現在日本現在ではあまり見ることができない生物となっております。体長が